こんにちは。第2弾特別定額給付金のみならず一人親世帯の支給もなんかままならないのかなと思っちゃいますね。今のところこれはね、新聞に単なる出てきた社説と捉えることができますんで、これが政府の決定ではないんですけども、私ちょっと見落としていたね動画がありました。ちょっとねこちらをご覧いただきたいんですよ。これはちょっとねひどいですよ。誰がね、野党も与党もそれから菅総理もこの給付金に OK なんですよ。出すぜって意思なんですよ。それこそもう本当与野党ね、公明党、自民党、菅総理出そうぜって言ってるんですよ。誰が邪魔してるのか、これがねなんか分かってきましたよ。ちょっとね悪意のあるテロップがついてますけども、このテロップはねちょっとね、まあ気にしないで、私つけておきながら言うのは変ですけど、気にしないで見ていただきたいんですけども、ちょっと心の声が聞こえてきそうなんでね、もうあえてね、私悪意があるテロップをつけましたよ。これはこんなこと考えてるんだろうみたいなね、悪意のあるテロップを、で動画を見ていただいて、ちょっとね誰がねこの給付金にストップかけてるのか、今回ね2つの、組織が見え隠れしてますね。ちょっとここあんまりひどいんじゃないかなと思いまして、皆さんどう思うのか、またねご覧いただいて後で会いましょう。それではどうぞ。一人親世帯の皆さんへのですね、このコロナ禍における苦境を救うために再び給付金を支出するという記事が出ておりました。私どもも求め、そしてまた公明党さんからも要請が出され、昨日自民党さんの方からですね、総理に対して要請をされたということで、自民党の先生方にもですね心から敬意を表したいというふうに思います。提出された森雅子前法務大臣の鍵括弧付きのコメントとして、記者団に5万円の支援金と同様のものを年内にと申し上げ、総理から分かったと力強い答えをいただいたというふうに出ております。さらに再支給は年内を目指し、金額や対象者は前回同様とする案が出ており、厚労省財務両省で詰めるというふうに書いてございます。厚生労働大臣ですね、ご担当の閣僚でいらっしゃいますので、この一人親世帯への給付金、2回目の給付金、年内に支給するということをご答弁いただきたいと思います。田村厚生労働大臣。今日私閣議後の定例の記者会見がございまして、そこでですね雇調金の2月までの特例措置、今のままでこれは延長するということははっきりと申し上げました。今の案件に関しては私からの報告の中にはまだ含まれておりません。川内宏君。耳を疑うような今ご答弁だったわけですけど、総理が分かったと昨日おっしゃったそうでありまして、総理からの指示がないと、まだないということなんでしょうか。田村厚生労働大臣。私の方から発表はしておりません。発表しておりません。ですから報道ではいろんなことが本当かどうかは分かりませんけれども、そういうことは書かれているんでしょうけれども、物事というのはですねちゃんとしたプロセスにおいて決定していかないと決まらないものでありまして、いろんなものがいろんな時にいろんな形で流れますけれども、それをもってして物事が行政が決まるとすればですね、それは行政はいらないわけでございますので、行政の手続きとしてはまだそういうことにはなっていないということであります。川内宏君。いや、なんかそんなちょっとご答弁としてわからないんですけど、厚生労働省としてですね、大臣として年内の支給に向けて検討しているんだということなのかですね、それとも全く検討してないと、なんだそれはということなのかですね、どっちなんですか。田村厚生労働大臣。何度も申し上げていますけど、それぞれいろんな皆様方、与党、野党から私のところにもご要望をいただき、私も私の立場でいろんな活動もやっておるわけであります。そんな中においてですね、実態をしっかりと調べなきゃならないということで、私の方が指示をして、SNS で、一人親家庭の状況はどんな状況かっていうのを今集めている集計の最中でございます。で、そういうのをしっかりと見て、必要な対応をしっかりとやってまいるということであります。川内宏君。いや、それこの前も聞いてね、12月頭にね、その集計がまとまるよということもお聞きしてるんですけども、そのまとめを早急にされてね、年内の支給に向けて鋭意努力をするという理解でよろしいのかということをねお聞きしてるんです。というのはね、大臣ね、与党の公明党さんと自民党さんが要請されて、野党たる我々も要請してですね、これ国会が要請してるんですよ。国会も全部が、国会全体が年内にと、それを政府としてね、なんだそれはというようなことをおっしゃるのはちょっと違いますよね。これ国会全部が要請してるわけですから、委員長、ちゃんと答弁しなさいって言ってくださいよ。委員を代表する厚生労働委員長ですからね、国会全体が支給してねと、みんな大変なんだから、一人親世帯大変だから支給してねと、国会全体で言ってるものをですね、ちゃんとまともに答弁されないというのは、私はちゃんと要請を受け止めて、年内支給に向けて鋭意努力をするということを答弁しなさいと、厚生労働大臣にご指示をお願いしたいと思います。
田村厚生労働大臣。そのいやいやって言わなくていいです。委員長から命令されたわけではないんだと思うんですけども、今与党でやられたこともあられると思いますし、行政がどういうものかということもよくお分かりになられると思いますから、これ以上私をおいじめにならないようにお願いいたしたいと思います。川内博君。いや、大臣がこの場でですね、年内の支給に向けて鋭意努力するということをご答弁されることが、行政をそこに向けてですね、力を結集していくことにつながるのでですね、だからこの場での答弁がめちゃめちゃ大事だというふうに思うんですよね。そういう意味でね、その年内の支給に向けて努力をされるんでしょ。お願いしますよ大臣。これ一人親家庭の皆さん、ものすごいやっぱり年末年始大変だと思うんです。そこは分かっとると、そのために頑張るからということを言ってほしいんですよ。田村厚生労働大臣。もうなるべく早くですね、その調査結果のもとにですね、その必要な措置があれば、それもなるべく早くその措置を講ずるようには努力はしてまいりたいと思います。川内博君。はい、ありがとうございます。で、財務省の方にも来ていただいているんで、年内にですね、厚労省からですね協議があったらですね、そこはもうしっかり財務省としても対応するということをですね、ご答弁いただいておきたいと思います。宇波財務省主計局長、局次長。家庭のご質問ですだとお答えしようございません。あくまでも一般論でございますけれども、一人親世帯に対する支援のあり方、これはまずは所管の厚生労働省においてご検討いただくべきものというふうに考えてございます。川内博君。いや、財務省さんね、家庭の質問じゃないんですよ。だって今大臣がしっかり調査をして必要な措置があれば速やかにそれが実行できるように努力するよということをご答弁されたわけですから、それを受けて財務省としては厚労省からそういう要請があったらちゃんとやるからねということはおっしゃっていただかないとですね、家庭じゃないんですよ。家庭の質問じゃないんですよ。はい、はい、お願いします。宇波財務省主計局次長。ご承知のように私ども予算当局の機能と申しますか、仕事というのは、所管する担当のご省庁から要求があったときには、それを受けて、協議をしていくというのが、これは、一般論でございますけれども、これは私どもで査定当局の仕事でございます。したがいまして、繰り返しになりますけれど、一人親世帯に対する支援のあり方においてはついてはですね、まずは所管される厚生労働省においてご検討されるものというふうに考えてございます。川内博君。この非常事態において、その本当に一人親家庭の方々の生活ってむちゃくちゃ大変だと思うんですよね。仕事を失ったり、あるいは仕事が減ったりですね、して、その中で子育てをすると、そういう方たちの苦境を想像したときにですね、今の答弁というのはちょっと、冷たい人たちだなと、もうちょっとなんか言えないもんかなと思うんですよね。だから、いや、それは厚労省で検討することですからと、僕たち知りませんみたいな、ちゃんと分かってると、厚労省で検討して出てきたら、それは財務省としても受け止めるよと。だってそうでしょ、今の答弁はそういうことでしょ、受け止めるんでしょ、使いすことじゃないですよね。財務省さん、財政審の権威にもね、財政審今回出た権威にも必要なことはちゃんとやるんだということ、書いたちゃんとやってねと書いてあるじゃないですか。必要だと思うから厚労省から出るわけですから、これ家庭の質問じゃないんですよ。財務省としてもちゃんと厚労省で検討して出てきたものについては受け止めるよと、まずは厚労省で検討することだと、僕たちはまだ知りませんという、ね、いうことじゃないんだと、私たちもちゃんと分かっていると。だって厚労省で検討しているということは今ご答弁あったわけですから、なんでそこで首ひねらないでさ、もうちょっとなんかもう一言付け加えてよって言ってるんですよ。宇波財務省主計局次長。恐縮でございますが、要求がない中であります。総理からはですね、この問題について先だって、一人親家庭が置かれている実情を把握しつつ、緊急的に支援が必要な場合には状況に応じて対応してまいりたいと、こういうご答弁だと思います。これは政府全体の代表しての総理のご答弁かと思います。その下で、財務省としては財務省の役割をきちんと果たし、厚労省でまずご検討いただいて、それを踏まえて、どういう対応を取るかということは、まず検討いただいた上で私どもの方が対応していくということになるかというふうに考えてございます。川内博君。あまり満足できるご答弁ではなかったのですが、今日は GoTo トラベルのこともやりたいのでですね、やっぱり何にお金を使っていくのか、何が必要なことなのかということについて、やっぱりこれ与野党を超えて議論をし、そして、みんなの大切な税金を使っていくと、そういう意味では与野党が一致して、これちゃんとしてくださいねというふうに要望しているもの、要請をしているものであるということを政府としても重く認識していただいてですね、ご検討をさらに進めていただきたいというふうに思います。菅総理大臣は分かったとこう述べたそうでありますからですね。では次に参ります。でいかがでした。この答弁を見ていて
支給されるかされないかまだ分かりませんよ。なんか私これ支給されるような気がするんですよ、今の時点でね、今日の11月30日の時点で。でも仮に支給されたとしても、誰がね最後までごねているのか、誰がね国民の困った姿を期待しているのかってことは2つ分かりましたね。2つの組織というか、いやなんかこれね、質問してる方ももうなんか言葉を失ってましたね。いや私も同じですよ。立憲民主党の川内宏さんですね、質問されてるのが。いやこれはね、川内さん本当に言葉を失いましたよね。まさかこんなにごねると思ってなかったですよね。当然分かりました、検討をなるべく早くして今年中に支給するようにしますと、一人でも多く救いたいですからねみたいなことがね聞けるかと思ったんですけど、厚労大臣、いやなんか分かりません、聞いてませんから、私はまだね通じてないんで、ちょっと段取りプロセスがありますからみたいなね。いや与党野党総理が行きましょうって言ってる中で、何なんですかねこれは。総理から連絡が来たら、そのように、ね、総理の意向に沿うようにやっていきます、調整しますみたいなこと言えないんですかね。で、こう、あれでしょ、財務省は、いや、家庭の質問には答えられませんとか言ってね。いや、あなた個人の気持ちはどうなんだって聞きたいですよね。あなた個人は、財務省の職員としてね、あなたの給料を減らして出せってわけじゃないんですよ。財務省の、ちょっと帳簿にプラルって書いてね、それで支給バーってやるだけでしょ。誰一人損しないですよ。国債の残高ちょっとね、載せるだけでしょ。しかもそれ返す建前のものじゃないですよ、こんなの。国債なんて単なる財政出動の記録を書いてるだけですから。何なんですかね、財務省は改ざんはするしね、隠蔽はするしね。で財務省内部でお亡くなりになることも出して、まだ懲りてないのかなと思うんですね。この財務省の職員さんね、マスクはしてますけどテレビ出てるわけじゃないですか。あなたのお母さんは悲しいですよ。あなたの同級生、お友達はあなたに近づかないんじゃないですか、これじゃ。どうですかね、ああいうことをカメラがある前で、ああいう答弁が、できるのかな。やっぱ上級国民なんですよね、きっとね。いや、なんだかこれ、ちょっとね、誰が国民の生命を救われることをね、阻害してるのかってことは、ちょっと見えてきてゾッとしませんか、これは。いやなんか恐ろしいですね。まさにこれジークジオンみたいなことになってきましたよ、これは。ということでね、ちょっと動画はこの辺なんですけども、このね、特別定額給付金全員に一発支給は年内はないでしょう。でもせめて一人親世帯だけにでもちょっと支給してあげてくださいよ、これはね。それはどうにかならないですかね。ここまでね、厚生省が抵抗して財務省が反対、まあ財務省が反対するのはいつものことなんで、まあ、あるだろうなと思ったんですけども、みんなが賛成してるのになんで厚生省だけ頑張っていやいやいやなんて言ってるんですかね。いや厚生省って所管はあれでしょ、保険とかでしょ。まさに生命とか医療とか命が救われた方がいいじゃないですか、これ。いや厚生省はね、真っ先に味方についてくれるような気がしましたよ。なんということでしょうね、これは。なんでしょうか、これは。もう保険料払うのやめようかって話になるんですよ、これはね。いやー、まいったな、これは。皆さんどう思われますか、これは。もう私も言葉がなくなりましたよ。2時39分。じゃあ、おやすみなさい。また明日。